気象庁によりますと、三陸沖を北上していた台風5号は今日午前2時ごろ、襟裳岬付近に上陸しました。台風が道内に上陸したのは9年ぶりです。台風は北上した後、午前9時ごろにオホーツク海で温帯低気圧に変わりましたが、夕方までは高波に警戒が必要です。強風の影響とみられる被害も出ています。釧路市内では大学の敷地内にある木が歩道に倒れました。消防によりますと、怪我人はいないということです。JR 北海道によりますと、札幌釧路間の特急2本が倒木のため運休したほか、根室線や花咲線などの普通列車合わせて12本が運休しました。現在も一部の特急列車に遅れが出ています。また苫小牧と茨城の大洗を結ぶフェリーは今日いっぱい欠航を決めています。